じゃあレオくんトレーニング始めますね。あ、偉いね、ちゃんとお座りしたの。じゃあ最初に待ての練習からするよ。じゃあこっち見て。はい、お座り、こっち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 。はい、お座り。そう、いい子。待て。はい、まずお座り待ってね。回るよ。そのまま待てだよ。動いちゃダメだよ。そう。そう、偉いね、上手だね。すごいね。よし、おりこ。すごく落ち着いてるね。いいね、上手だったよ。じゃあ今度はね、伏せ待てやってみようかな。いくよ。伏せ。ちゃんとして。伏せ。そう。待て。ね、これもお座り待てと一緒でね。さっきは回ったけど、今度おやつを落としてみるよ。待てだよ。そう。でもまだ待てだよ。そう、いいね。まだ待てね。さあね、今拾うからね、まだ待てだよ。そう、リコさんだね。いいね、そうね、最後までね。よし、おりこ。すごいね。すごい落ち着いてできたね。よし、待て、よくできました。じゃあ今度は動くよ。ヒールポジション、ヒールウォークやりますね。じゃあレオいくよ。まずじゃあ手の誘導でちょっとついてみようかな。レオ、どうしたの？やるよ。はい、はい、こうね。そういい子、きれいにつけたね。いいよ。はい、よし、もう一回ね。レオ、はい、いくよ。はい、そう、上手。いいね。じゃあ今度コマンドでちょっとやってみようかな。いくよ。できると思うんだ。いくよ。ついて。そう、上手。いいね。ちょっと離れた手前できれいについて。じゃあこのまま歩いてみるよ。はい、ついて。そう、こっち見てね。ここね。そう、いい子、上手だね。きれいに歩けたね。じゃあ今度コマンドでいくよ。ついて。そう、じゃあいくよ。はい、ついて。そう、いいね。上手。そうだ。そう、上手。きれいにできた。よくできたね。じゃあ次はちょっと最近やり始めた、間もないけどスルーね。はい、ついて。まずヒールポジションね。じゃあいきますよ。はい、スルー。さあスルー。はい、スルー。そう、スルー。そう、上手だね。これコマンドでいけるかな。レオいくよ。もう一回いくよ。はい、ついて。ここついてだよ。そうよ。はい、スルー。スルー。そうだ、スルー。そう、上手。できたね。すごい上手だよ。じゃあ次、センターいきますよ。いくよ。はい、センターね。センター、ここね。そう、上手。いいね。はい、じゃあ今度コマンドいってみるよ。いくよ。レオ、おやつが気になるね。はい、レオいくよ。センター。そう、上手。晴れた。じゃあこのまま歩くよ。はい、センター。そう、いいね。そう、いいね、上手。そうだ、センター上手。はい、よくできた。いいね。はい、じゃあ今度はちょっと違う感じのね、バーンやってみますよ。ね、いくよ。じゃあバーンって打つからちゃんと倒れてね。はい、バーン。あ、そうやって回っちゃったらそれゴロンでしょ。もう一回バーン。よし、そう、いいよ。もう一回いくよ。お座りしてレオ。さあバーン。そう、いいね、上手。もう一回いくよ。バーン。よし、そう。これまだちょっとね、じっとしてるのが難しいけど指差しでできるようになってきましたね。じゃあ次ゴロンね。ちゃんと落とさないで食べて。はい、ではいくよ。座り。ゴロンはこっちだよ。そうね、ちょっと間違えちゃうよね。もう一回お座り。ゴロン。いけ。そう。ゴロン思い出して。バンやると混乱しちゃうんだよね。もう一回お座り。ではお座り。ゴロン。そう、できたね。何回かやると分かってくるよね。はい、よくできました。